アスパラをピーラーで剥いていくと美味しいパスタになります。手を叩けばアスパラが手から生えてくる季節。まさかアスパラの皮捨ててないですよね。それほんまに損してますよ。皮から出汁を取ってアスパラをその出汁で茹でてあげるとアスパラがめっちゃ美味しくなります。トッピングのベーコンはニンニクのオイルでカリカリに。カルボナーラのソースを作るんやけど、このやり方やったら絶対大丈夫。そのやり方は湯煎でゆっくりと火を入れていく。こうやってとろみがつくまでゆっくりと火を入れていきましょう。行き過ぎたらアスパラの出汁で伸ばしてね。最後にアスパラの出汁で麺と穂先を茹でたら、あとはもう盛り付けるだけです。今回の盛り付けはあくまで一例なので、みんな自由なスタイルで盛り付けちゃって。盛り付けは自由だ。ワインがあったら用意して。